はい、やってまいりました。こちら高島平駅です。なんか高島ライダーとかいうご当地ヒーローの映像流れてますね。ここでねヒーローの映像流すとか分かってますね。今回はですねこちら高島平、こちらのですねロケ地巡りをやっていこうかなと思います。ではロケ地目指して走っていきましょう。到着いたしました。こちらは板橋清掃工場です。こちらの清掃工場の周辺がロケ地に使われていましたので、こちらのロケ地巡りをですね早速やっていきたいと思います。それではポイント見つけてこの辺の撮影していきたいと思います。行ってみましょう。板橋清掃工場周辺でした。こちらの清掃工場周辺ではコンドールマンや宇宙刑事シャイダーの撮影が行われていました。そしてこちら板橋清掃工場のこちらの前の道、こちらではですね宇宙刑事シャイダーの撮影が行われていました。自転車が操られるシーンでですね、あちらのガスタンク、そして団地、あちらのかまぼこ型の倉庫が映り込みます。この辺は変わらずですね、昔は金網が張られてたんですけど、今立派なねコンクリの壁が出来上がってますね。さあそしてこちらの清掃工場の隣、こちらにはですね京王デーツと東急があります。航空写真を見てみると、こちらの京王デーツや、東急があった場所はですねもともと資材置き場だったみたいですね。おそらくなんですけれど、その資材置き場でもコンドールマンが戦ってるかと思われます。一応東急とねこの京王デーツの周りをちょっとぐるぐる回ってきたんですけれど、おそらくコンドールマンで映るアングルがこれなんじゃないかなと思われます。コンドールマンの後ろにですね鉄塔と団地が映るんですけど、その鉄塔があちらと団地があちら、西大アパートですね。なので位置的にもこの辺で間違いはないかなとは思いますね。同じ写真を撮るのはもうほぼほぼ無理かなとは思うんですけれど、まあ似たようなアングルからね、写真撮ることはできました。今ですね僕がいるこの素敵な遊歩道、こちらではですねコンドールマンの撮影が行われていました。まさにこの場所でですねゴキブラが子供の食べ物を踏みつけるシーンが撮られていました。そして、向こう側からですねコンドールマンがマッハコンドルで走ってきて、ここで止まるというような感じでしたね。マッハコンドルの後ろに映っていた建物、こちらは保育園かな。建物がそのままですね、もちろんゴキブラの背後に映っていた3つのガスタンク、あちらも当時から変わっていません。そしてね、こちらの清掃工場に渡るための歩道橋ですかね、こちらの歩道橋もコンドールマンに映り込んでいました。ただ大きく変わった場所が、あります。それがですねこちらですね、こちらの緑道、こちらはですねコンドールマンを見てみると昔は水路だったみたいです。すげえな、ここが水路だったって知ってる人今どれぐらいいるんでしょうね。70年代の航空写真や、コンドールマンの映像を見てみると、こちらにかつてあった水路は高島平団地の方までずっと続いていたみたいですね。まあ、今もここに水門がありますからね、まあ、こうやって下を通って、まあ、ずっと向こうまで水路があったというわけですね。いやすごいなマジで、この水路跡めっちゃゾワゾワするんだけど俺だっかないやマジですげえわ。
水路は完全になくなって暗渠化しましたけどね、コンドールマンの頃とほぼ同じ写真撮れたのがめちゃくちゃ嬉しかったです。というわけで板橋清掃工場周辺でした。よし、ではこの水路跡を背にこちらの新河岸川沿いを走っていきたいと思います。はい、到着いたしました。こちら、はい、こちらはですね、物流倉庫とかがある場所ですね。先ほどの板橋清掃工場からだいたい10分かからないぐらいで到着しました。こちらがですね、ロケ地に使われていましたので、この辺のロケ地巡りやっていきたいと思います。それでは行ってみましょう。こちらが高島平の物流倉庫でした。こちらではですね、忍者キャプターの撮影が行われていました。忍者キャプター第1話、バンさんが女の子を背負って走ってくる道がおそらくこちらですね。背景に丸い電灯が映り込みます。それがですね、当時から変わっていませんでした。でバンさんは女の子を背負ったままここを走って、はい、でこの階段を駆け上がるというわけですね。この階段も変わってないんだけどやばい、マジやべえぞここは忍者キャプター第2話ではですね、キャプター7人全員が揃ってこちらで自己紹介をするシーンが撮られたりしていましたね。そしてこちらの物流センターの隣、こちらの倉庫、こちらでもですね、忍者キャプターの撮影が行われていました。こちらのスロープ周辺でですね、牛尾健二さんや牧麗さんがいたことになりますね。ちょ、やば、マジで変わってないんだけどいやもう来てよかった、もうこれだけでももう来てよかったと思いますね。はい、というわけでこちらが高島平の物流倉庫周辺でした。すごいすぎ特にあの階段とですね、向こうにあるスロープがもう当時のままで、もう鳥肌ものでしたねもう楽しかったです。ではですね、次はですね、高島平の団地の方を目指して走っていきたいと思います。それでは行ってみましょう。清掃工場のとこまで戻ってきました。もうね、せっかくなのでこの水路跡、暗渠の上を通って高島平団地まで行きたいと思います。行ってみましょう。さあ、この暗渠をね、辿ってきました。さあ、道路を挟んで向かい側、いよいよ高島平団地が見えてきましたね。向こう側渡っていきたいと思います。こちらのね、水路跡を、通ってきました。そしてここ大通りがね、あるんですけれど、この辺がですね、特撮の、作品のロケに使われていましたので、早速ですね、この辺のロケ地巡りをやっていきたいと思います。それでは撮影ポイント見つけて、写真撮っていきたいと思います。こちらが前八川緑道、周辺でした。こちらの緑道周辺ではですね、コンドールマンの撮影がこちらを中心に行われていました。こちらの緑道ではですね、かつて水路があった時にこの道でゴキブラの、PV が撮影されたりですね、まあ、大体この辺かな。
この辺ではですね、掲示板があってコンドールマンの手配書が貼られるシーンが撮られたりしました。さあ、そしてあちらの酒屋さん、あちらはですね、コンドールマン、三ツ矢一家が経営する食料品店があった場所ですね。建物は完全に変わってしまっているんですけれど、奥に映る高島平の建物、そしてね、今はもう隠れちゃってるんですけれど、向こうにある鉄塔が残っています。なのでね、場所的にもここで間違いないかなという感じですね。コンドールマンの映像を見てみると、三ツ矢一家の食料品店の隣にはですね、高陽閣という、まあ、おそらく焼肉屋かステーキハウスがあったものと思われます。高陽閣は洋食レストランらしい、佇まいで、三角屋根が非常に目立っていました。航空写真でもすぐ見つけることができました。70年代ってこの辺民家がポツポツとしかないので、あちらにあった高陽閣は非常にね、重宝されたんじゃないでしょうか。さあ、そしてこちらの道路、こちらをですね、コンドールマンこと一心さんがここを歩いています。一心さんはこちらの道を歩いてきて、でここにあった水路を覗き込むというようなシーンが撮られました。まさにこの辺ですね。この辺で子供たちがね、水路の掃除をしていました。はい、というわけで前八川緑道でした。いや、もうすごいですねここはもう水路がなくなってしまったのは非常に残念なんですけれど、風景はもうめちゃくちゃ変わったんですけれど、ほぼ同じような写真を撮れるというね、もう非常に不思議な感覚で、めちゃくちゃ楽しかったです。こちらを通っていた前八川はですね、1984年に暗渠化されたそうですね。こうやってね、整備されてめちゃくちゃ綺麗になってるので、まあこれはこれでありかなと、同じような写真も撮れるのでね、非常に満足でした。よし、それではね、ここ高島平のロケ地巡りまだまだ続きますのでね、次のスポット向かっていきたいと思います。それでは行ってみましょう。到着いたしました。こちら都立赤塚公園です。こちら赤塚公園、なんとですね、7地区に分かれてるぐらいですね、非常に広い公園です。で今回はですね、こちら中央地区、こちらのロケ地巡りをやっていきたいと思います。もう高島平周辺のロケといったらね、もうここがめちゃくちゃ使われてましたので、こちら中央地区のね、この歩道橋周辺のロケ地巡りやっていきたいと思います。それでは行ってみましょう。
ちらが赤塚公園中央地区の歩道橋周辺でした。こちらではもう本当にいろんな作品が撮られていました。こちらの歩道橋のたもとや、向こう側ではですねコンドールマンや忍者キャプターが戦っています。この首都高の下をですね、忍者キャプターが戦っているんですけれど、今じゃねここの道路の真ん中で戦うなんてもう無理ですね。他作品では仮面ライダーではスカイライダーとヤモリ人がこちらで戦ったり、イガデンとボクサービーストが戦ったりもしていました。こちら赤塚公園は1974年開園ということでね、まあ、その頃からこの歩道橋は姿形は変わっていません。まあ、変わったとすればですねこの手すりが多少改修されているぐらいです。さあそしてあちらの公衆トイレ、あちらの上でも忍者キャプターが戦っています。周辺にですねトイレはいくつかあったんですけれども、ロケ地というだけでですね僕はここを利用させていただきました。はい、こちらは病院ですね。こちらの建物では仮面ライダーブラックの撮影が行われていました。あちらの屋上に玉虫怪人がいて、で玉虫怪人が虫を放つシーンが撮られていましたね。もうね周辺家が建っちゃって同じアングルの撮影は無理でした。でもね建物自体はもう全く変わってないので、もうこれも感動ですね。はい、そしてこちらが先ほどの赤塚公園の歩道橋の先を行ったこちらの道路ですね。こちらでは宇宙刑事シャイダーの撮影が行われていました。まさにですねこちらの道路、こちらの道路でですねシャイダーやアニーが戦っています。もうここの道路で戦闘シーン撮るなんて今では考えられないですね。もう周りはですね民家やマンションが建ってすっかり整備されているんですけれど、あちらの擁壁、あちらが変わってないですね。あちらがシャイダーの本編に映り込んでいました。はい、というわけで赤塚公園中央地区でした。よし、それでは次この赤塚公園のね別地区向かっていきたいと思います。それでは移動していきましょう。はい、到着です。こちら赤塚公園辻山地区です。よし、こちら赤塚公園辻山地区、こちらもですね特撮のロケ地に使われていましたので、早速ですねこちらの公園ポイント見つけて撮影していきたいと思います。それでは行ってみましょう。はい、というわけでこちらが赤塚公園辻山地区でした。ここに訪れるのは2回目ですね。前の動画でもちょっと触れたんですけれど、あちらのパーゴラ、あのパーゴラの上では爆怪人が夢を吸っていましたね。そしてですね特筆すべきはこちらの鉄塔の下、コンドールマンが、貼り付けにされた場所がまさにここでした。奥に映る団地と鉄塔がですね、コンドールマンの本編にも映り込んでいました。コンドールマンの映像の頃と比べるとめちゃくちゃ整備されてるんですけれど、全く同じような写真を撮ることができました。いやもうめちゃくちゃ嬉しすぎるだろこれコンドールマン第2話の最後でもですねコンドールマンが貼り付けにされるんですけれど、それはおそらくちょっと場所がね違うと思われます。はい、というわけで赤塚公園辻山地区でした。コンドールマンの頃とほぼ同じような写真撮れて大満足です。というわけで赤塚公園でした。よし、それでは、ね、次のスポットに移動します。ちょっとねそのスポットは時間限られているので急ぎます。はい、到着いたしました。こちら常連寺です。こちら常連寺がですねとある特撮の作品のロケ地に使われていました。それではですね早速こちらのロケ地巡り参拝もしつつね、やっていきたいと思います。それでは行ってみましょう。
や、でかっ。やべえ、予想以上だわ。こちら東京大仏です。高さは約13メートル、完成は昭和52年とのことで比較的新しい大仏様だそうです。いやー、すげえ、こんな巨大な大仏があったなんてめちゃくちゃ感動だわ。この大仏周りでは宇宙刑事シャリバンが戦っています。そしてですね、こちらの立派なお堂、こちらの前でも宇宙刑事シャリバンが戦っています。もうね、問答無用でここで火薬使ってるのがねめちゃくちゃすごいなと思いましたね。いやもうね、この雰囲気好きですね。いや、ロケ地抜きにしてもですね、めちゃくちゃテンション上がりました。はい、というわけでこちらが常蓮寺、東京大仏でした。まあ、ちょっと距離はありますけど、来る価値は十分にありです。もうシャリバンの頃から何一つ変わってなかったので、もうマジで感動でした。よし、それではね、まだ高島平のロケ地、巡るとこがありますので、高島平団地の方まで戻ります。はい、到着です。こちら高島平団地です。最後はですね、こちらのロケ地巡りをやっていきたいと思います。それではね、もう時間ないので急ぎましょう。商店街ではですね、仮面ライダースーパーワンの撮影が行われていました。この商店街は昔から全然変わってないですね。お店は閉まり始めてるんですけれども、めちゃくちゃ、さっきまで賑わってました。こちら高島平団地は1972年に入居が始まったとのことですね。航空写真を見てみると、70年代はまだまだこの辺はもう空き地ばっかりでですね、民家もポツポツとしかなかった状態です。そんな中にですね、この高島平団地がどんとね構えてたので、めちゃくちゃ存在感があったものだと思われます。というわけで、以上高島平団地でした。最後はね、もうロケ地ではないんですけれど、こちらの熱帯環境植物館にね、もうせっかくなので入館しました。こちらはですね、あの板橋清掃工場の、まあ、熱を利用した、熱帯植物園ですね。こちら入館料は260円ですけどね、もう展示も充実してますし、もうボスタングみたいな絵もいるんでね、非常に見応えがありました。はい、というわけで高島平駅まで帰ってきました。いや楽しかった。今回もですね、非常に楽しいロケ地巡りになりました。戦隊シリーズとか他作品を含めたら、まだまだこの高島平は疲れてるんじゃないかなと思われますのでね、また、いろんな作品を見て発見次第ですね、巡っていこうかなと思います。まずはこの動画はね、ここまでにしたいと思います。ここまでね、長々とご視聴いただきまして誠にありがとうございました。チャンネル登録などまだの方はぜひね、チャンネル登録よろしくお願いします。というわけで、高島平ロケ地巡りでした。また、次の動画でお会いしましょう。じゃあ。